ここの上に風船を乗せて、どっちが割れるか割れないのか。少しずつ乗せて。ジャイアンの得意技も1個だけやっとく。あ、本当ですか。何年ぶりですかね。皆さんこんにちは、ジャイアン村上です。米村伝次郎です。よろしくお願いします。よろしく。今日はですね、ちょっと変わったものを2つ用意してみました。1つはですね、紙やすり。紙やすりね。はい。もう1つはちょっと粗めの紙やすりって感じね。そうです。結構粗いですね、これね。こちらは重いわ。はい。剣山ですね。生け花とかに時使う剣山。剣山ですね。やることはここの上に風船を乗せて、どっちが割れるか割れないのかやってみたいと思います。剣山 VS 紙やすり。紙やすり。どっちが風船をよく割るのか実際にやってみましょう。はい。まあ乗せてみればわかりますからね。ということで風船を12インチ。ああ、音でね、張り具合がよくわかると思います。ではこれを剣山の上に乗せてこう押し付けてみてくださいってことですね。これ僕がですか？おお、出題者だもんね。そうか。じゃあ田中さんにやってもらおうかな。嫌です。ああ、怖い。やだな。おお、いけてる。ああ、大丈夫なんですね。少し遠慮気味だったような気がするけどね。はい。では紙やすり側ですね。このパターンでいくとちょっと白衣だけはちゃんと着とこう。まあ両方ダメってこともあるからね。あ、そうですね。割れない。の方はどうでしょうか。じゃあいきますね。という結果。ただもしかするとおー、痛い。手に弾かれた。はい。ほんとこれハイスピード取っていくとここで割れるから割れ目が、前にやったよね。避けてくる。キヨーンって避けてきてちょっとジャイアンの手にペシってやりやがったなって感じだね。1個だと偶然じゃないって言われるかもしれない。そうですね。もう一度剣山に結構大丈夫なんですよ。はい。紙やすりは手割れちゃうんですよ。パパこっちが割れてしまう。他の紙やすりもある？1枚きり。まあ紙やすりってほとんど触れるだけで割れてるから、じゃあこれ投げるからこうやってやるってことですね。いきますよ。これ。おお。やっぱ割れます。割れるよね。風船を効率よく割れる。じゃあさ、いっぱい膨らますから、じゃあそれを2個田中さんにやります。僕が2つ持って、ポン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 って。じゃあ僕もこっち側に回りますかね。じゃあ行きます。ほい。すごいね、紙やすり。これ100発100中ですね。100発100中だね。ということで、正解は紙やすりが割れるってことですね。ではその解説お願いします。はい。剣山が割れなくて紙やすりがどうして割れるのかということですよね。剣山、一見こう釘がたくさん打ってある。1本は確かにかなり鋭いけどね。結構痛いですよね、やっぱり触ってると。ただ1個の剣山に結構な本数これ刺さってるんですよね。で何本？さっき計算しましたら数えたら400本。400本。約ここにあります。どうして割れないのかということですが、はい。剣山はですね、触れば確かに痛いんですけども、全部高さが揃ってるんですね。なので正確には書けないけど、剣山って書ける？剣山の剣があ、これだよね。剣の山です。剣山って、まあ下に土台があったら、まあ針が、まあそんな風に。要はここが揃ってる。で、ここにゴム風船が乗っかります。乗っかったとしても、まあ全体1本で支えてるわけじゃなくて、何本でもこう分散して支えてるので、なんて言うんでしょうね、針1本にかかる風船
刺してるわけじゃなくても、何本でももう分散してるので、ここでやった時にもし2つの剣山で支えてるとすると、もう800本。ピン、針が800本。は800分の 1？そうですね。だからジャイアンが、まあ、重り乗せれば分かりやすかったかもしれないけど、もし 800g 乗せてるとしたら800本だから1本には 1g。 1g しかかかんない。はい。ってことはゴムを貫通させる力は多分ないだろうと。だから割れない。はい。一方、なぜ紙やすりの方が、こっちのは触っても全然痛くないんですけども、なんでか。こっち噛みやすいって書ける？ヤスリってどういう字なんだろうね、かけましたね。紙やすりは、見た目にはパッと見には分かんないんですけども、はい、いろんな大きさの、なんて言うんでしょうね、石みたいのがここについてるんですよね。硬いガラスっぽい、はい、鋭いかけらになったものが吹き付けられてるんだよね。なので、特に40番なんてものすごい粗いんで、そうだね。紙やすり、確かに線が乗るわけだ。そうですね、ここに風船がうん、乗ってくると、剣山とは違って、うん、そもそもついてるこの石ガラス質のものが、それに1個にかかっちゃうかもしれないんだよね。そう、ここにかかってるかもしれない。そうそうそう。ここにかかってるかもしれないっていうんで、全部そこに集中してしまうと、まあ、針に1本でこう刺してるようなもんで傷ついて、鋭いんだよね、かけらがね。穴が開かなくても傷がつくだけでもパンパンに張ってるからね。は傷が広がってい、そこがきっかけで割れちゃう。割れちゃう。うん、これ結構意外な。はだから剣山なんかだったら何百本もあるから意外に割れないんですよ。い。なのに紙やすりの方が簡単に割れちゃうっていうのはとても不思議。もしかしたら外で遊んでいて風船、乾パンの風船が飛んでいた時に砂場とかに落ちるともしかしたら簡単に割れちゃう場合があるのかもしれないね。そうですね。意外にね。あと草のトゲトゲ、うん。ああいうものでも割れるかもしれないですね。はい、ということで意外な結果はでした。剣山で割れないってこと分かったので、ちょっと大掛かりな実験やってみたいと思います。あ、そうですね。剣山たくさん用意しましょう。はい。はい、先生。はい。さっきの4つ分用意しました。今度使う風船は、はい、こちらです。ちょっと大きめです。まあ見た目はそんなじゃないけど、膨らむ。はい。これはちょっと膨らましてください。はい、できました。で、これを剣山に乗せて、このはいボード、発泡スチロールのボードを乗せて、そこに誰かに乗ってもらうということで、ゆかりん、お、もうちゃんと用意してありますよ。じゃあ、あぐらを組んで座ってください。じゃあ、エビちゃん。はい。じゃあこれをエビちゃんと2人で持ち上げるんですね。で、この風船の上に乗せて、乗せるでは、少しずつ乗せて。ゆっくりね。じゃあ僕一旦場所が悪いので、ちゃんと肩にいますね。はい。あ、先生、うちなみに我々は見えてないです。風船の状況を。はいあ、風船の状況ね、今、はい。お供え餅の感じかな。もう乗ってるんですか、先生。もう乗ってる乗ってる。で、だんだん力をかけていってみて。抜いてみて。何にもわからないんですよね。わかんない。はい。と支えるのが楽になってない？あ、あ僕ほぼ力入れてないですよ。あ、僕も先生今ほとんど力入ってないです。じゃあね、軽く、じゃあ田中さん、膝に手当てて、膝に手当てて。で、バランス崩さないようにね。あ、周りに板の方がいいかな。板に。はい。あ、過信はかけないように。はい。では、軽く持ち上げてないよって状態を作ってみてください。はいはい。これも端です。はーい。あの一瞬パッと離して、一瞬だけパッと。せーの。おい。もうちょっとよ。パッと。いや、無理でしょ。せーの。してないよ。せーの。おーい。はい。人のことだから楽しい。あ、出てきたからダメだと思う、私。何が出てきた？風船出てきた。じゃあ出てきてる。ジャイアンが持ってエビちゃんが離すパターンよ。嘘でしょ。じゃあ行きますよ。おお。じゃあちょっとしっかり押さえて。エビちゃん離して。完全に離しますよ。いや、無理でしょ。あ怖い。いや、無理。もうバランス取れない。バランス取れないよ。
あ、じゃあ、エビちゃんも。俺が撮ってるからあ、撮ってるな、村上さん。では、割ってみる子で。なんか尖ったもの。全然紙やすりがああ、あるやだよ紙やすりいきますよ。じゃあ、いきます。3、2、1。あ、先生これ乗れないんじゃない？怖いよこれ割れないわ。怖い。分厚いんだ。風船が分厚いんだ。じゃあ、いやもういい気がする。はい、鉛筆ありました。あ、やべえ。やばいよ。そんなにまだゴム頑張れそう。パンパンに貼ってませんでした。だから紙やすりで割れなかったんです。では、鉛筆です。尖ってるので、いきますよ。はい。3、2、1。支えてるだけだったもんね。これかついからね。現在には刺さってるけど。生きてる。見てますか？来てる。よかった。よかった。お疲れ様ということで、風船乗っても大丈夫。回りましたね。せっかく剣山出したから、ジャイアンの得意技も1個だけやっとく？あ、本当ですか。何年ぶりですかね。剣山のに練りやす。はい。さらって言いましたけど、剣山の上に乗るんです。いや、寝る。寝る。あ、寝るか。よし。こっちから足かな。こで手使わないよね。うまく。あ、頭がいるわ。枕。で、もう一枚剣山あるので、エビちゃんに。はい。気持ちはこれ。これどんな感じなんですか？サンドイッチ。剣山サンドイッチ。おー、怖い。慎重に。じゃあ剣山でジャイアンさんをサンドイッチします。乗っけます。ゆっくり。はい。いける。じゃあ、ゆかりん。私はよく子供たちに乗ってもらってね。あ、乗るんですかこれ？記念撮影とかやってる。俺もその時こうやってピースってやってたんだよ。ここならか行きな。ます。僕は腹筋でどういう。いけてる？あ、いけてるいけてる。じゃあね、バランス崩さない程度に手を。話しますよ。はい。大丈夫？体動いてる動いてる。じゃあ、お前。まあ、成功ってことイで。エイ。記念写真。あ、記念写真。じゃあもう一回。 10年前ぐらいですか？10年前ぐらいですか？僕が支えておくので、はいエビちゃんの方手を離して、はいじゃあカメラ目線で。 20年前。 20年前ですか？うんいや20年前の最悪だった。うわすごいけどじね。ゃあこっち手離してください。はい。おじゃあ、はい、みんなでピースで。えはい、今日はどうもありがとうございました。どうもー。バイバーイ。バイバイ。あーすげえ。なにー。